そのまま足を遠くに持っていて、あ、そうですそうです、まさに今の感じ。行きます。おっ、こんにちは、空手家の小木です。今回は合気道交流会名神館道場に来ておりますが、今回はなんとですね、態度、世界大会4連覇、千葉船橋市で態度会コレン館の館長を務める、中野哲司先生に、ご出演いただくことになりました。中野先生、よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。長野先生というのはもう本当身体能力半端ない。いやいや先生もでもすごいですよね。いや僕身体能力は大したことないんです。先生のあのすごい腕立て見ました。あれは多分あの腕立て毎日何百回もやってると誰でもできるようになるものなので、あれなんですけど、ちなみにまあ僕のチャンネルを見てる方だったら、まあ、態度の中野先生を知らない人はほぼいないと思うんですけども、あのちょっとだけじゃあ中野先生自己紹介していただいてよろしいですか。 ありがとうございます。私は、態度というあの体軸の変化ですね、体をこう変化させることで攻防を展開する武道をやっております。その態度という武道なんですけども、それをやっております中野哲司と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まあもう大会の実績とかはもうあれですね、もういろんなチャンネルで言われても世界大会4連覇とか、いやいや半端ないっていう、直進無差別級3連覇は人間じゃないので、あ、いや、その先生はあのちょっと人間ではないという認定になっております。なんかめちゃめちゃ褒められちゃいました。いやもう誰からどう見てもすごいので、普通にただただ空手が好きなおじさんです。特に大してあのスペックは普通の人と一緒です。いやもう順調じゃないです、磨き抜かれた。いや、と思います。もうですね、すごいですよね。先生の努力の仕方がすごいですよね。ありがとうございます。クレイジーですね。なんかよく最近言われるようになりました。クレイジーっていう褒め言葉を。ただあれですね、ちょっと中野先生には今回ちょっとですね、教えていただきたいのが、態度を、する上で、中野先生が大切にしている基本的なことをちょっとお聞きしたくて、はい、まあもう本当さっきのクレイジーの話じゃないですけど、あのそれこそダレッツヨ道場 の、うん、あの元 UFC ファイターの菊野先生が、めちゃくちゃあの人クレイジーですよって言ってたのが中野先生なんですよ。で、あのもう体がどういう風に使ってどうっていうのが知りたいがゆえに、整体の先生になって仕事でそれが学べるっていうか、学びながら仕事ができるからってそれを仕事にしちゃうぐらいクレイジーっていうのを、いやいやいや、もうあの前はまあのあれですね、菊野先生とお話した時に、いや、高家先生、あの中野先生のクレイジーぶり半端ないんで会った方がいいですよって言われたら、こうそれを楽しみにしてるんで、ちょっと菊野先生と高家先生にクレイジーって言われるのは、ちょっとあのもうちょっと僕はクレイジーじゃない気がしますね。大体クレイジーな人にそうやって言うとそういう反応が返ってくるので、まあ、間違いなくクレイジーだなって大丈夫と思ってますね。今日はすいません、よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、では、はい、先ほどお伺いした感じで、態度 の、 その基本の動きをやってみたいという。はいはいはい、あの実はですね、はい、今までコラボされた方で、はい、この技っていうのはあったんですけど、はい、基本的な体の操作っていうのは、はい、あの初めてお伝えするかもしれません。初撮りいただきました。僕あの趣味というか、あのなんかその技っていう発展したものよりも、基礎とか基本を学んだ方が応用が効いて面白いんですよね。全く同感です。はい、だからいつも大体コラボすると超基本を聞いたりするんで、ですけど、はい、いや、そうですね、やっぱりこう一流になる方はそういう方ですよね。ではですね、はいはい、あの態度には線、運、変、念、天というあの体の、はい、こう操作があるんですけれども、一応あのジャンルとしては待機、動向、制御、この3つがまずあります。はい、態度というと待機、動向、制御です。で、待機は姿勢と呼吸です。はい、動向が体軸とか重心の移動と変化です。で、制御があの戦う戦術になるんですけれども、その、まあ、待機、姿勢に関してはあのもともとバッチリだと思うので、あの長尺になっちゃうので、今日はですね、この
タイの操作をぜひやらせていただければと思います。ぜひよろしくお願いします。お願いいたします。ではですね、まずあの一応ちらっとでも太陽の姿勢のことをお伝えさせていただきますと、はい、太陽には太陽概論という本がありまして、はい、そこであの宮本武蔵が言っている言葉がこう常の実というふうに参考に載せられているんですけども、まずこううなじをこう立てるという形ですね。そして肩肘を落とす、まあ、肩甲骨を落とすイメージでいいと思いますね、はい、肩甲骨が上がると肩のついている支点がその上がってしまいますの で、はい、でこれちゃんと落とすということですね、であと体が変にこう腰が あちこちに行ってしまってねじれたりしないで軸がしっかりまっすぐで動くということと、骨盤がこう上がったり上がったりこう上がったり上がったりしないでしっかりと下に向いているというのをまず基本とさせていただきます。で一緒に呼吸を必ず止めない。ではですね、はい、早速なんですけれども旋回といいまして体をこう旋回させる動きです、はい、旋回させる動きです。でこの旋回させる動きからエビ蹴りが入ったりとか前上下が入ったりとかするんですけども、なのでまず基本としてこの旋回が入ってきます。はい、でやちょっとじゃあなんとなく真似でですね、はい、こう体をこの線からずれないようにポンとこうすぐこう進んでいただくというのを、じゃあこの線でやらないとよろしいですか。この状態構えてどうですか。あ、構え、あ、構えもやっていただきます、はい、ありがとうございます。構えもな形で前足まっすぐですね、はい、後ろ足は90度にします。で、あの足と手が同じところにありまして、はい、そうやってへそですね、ちょうどこう剣術のような形になります。はい、そうですね。なのであの素手というよりかは剣を構えているようなイメージですね。はい、そうです、そうです。で、この位置からですね手を上げて、であの空手の金先生が、はい、あのやってらっしゃる内反陣のような感じですね、はい、左手がしっかり中に入っているような感じです。はい、でこの手の動きとちょっとじゃあ手だけ早くいきます。はい、そうですね、はい、でこれと一緒に足を寄せます。重心通りで、そうです、重心通り で、あまり吸っちゃうとこう体が引っかかってしまうので、はい、こうギリギリすらないぐらいです。はい、ちょっと OK です。で次は足の旋回が入ります。旋回が入ります。 OK です、OK です。でこの時右足も一緒に回していきます。OK です、OK です。でそのまま足を遠くに持っていて、こんな感じですね。持って、はい、回って、はい、この時引いてるってことですか。そうです。さあもう一度見せていただきます。じゃあ片手だけでやるとですね、顔面カバー、引き剣、はい、突きですね。あ、そうです、そうです、あ、そうです、でバーン、そうです、そうです、そうです。いや、さすがです、さすがです。はい、でこの間にこう例えば振り返った時にこの手がこういう状態だとバックスローをもらったりとか、まあ、もらってしまうので顔面カバーしつつここをカバーして突き落とすという形ですね。そうするとこの手が、はい、こうそうです。で返しを引くことによってこの返しが効いてきます。そうです。あ、じゃあ僕らも背頭中継に近いのかな。あ、そうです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 。このような形です。はい、ちょっと、うん、こういう動作は、はい、これはちょっとなんかうまいですか。うまいですか。はい、こうしながら、で、あ、そうです。こう、いや、いや、痛そう。これを、はい、かが、うん、下げる、下げる、ちょっと難しいな。うまいです。で、ですね、はい、で先生が壁際で練習してるっていう話をされてて、はいはい、いやもうすごいさすがだなと思って、あのアイデアも素晴らしいですし、すごいなと思ったんですけど、はい、でですね、なので、はい、私がここにいて、はい、私に当たんないようにするイメージですね。はいはい、左足がこう回ってこないように、まっすぐストーンっていうような感じでやってみてください。あ、そうです、そうです、すごくうまいです、すごくうまいです。だいたい向こうに逃げちゃうんですけど、ちゃんとまっすぐ行けてるので、すごい。もうこの足も、この線路につけてるんですか。そうです。あ、わかりました。あ、まあ、ちょっと一足ずらすぐらいで大丈夫です。はい、そうすると、この足幅で、はい、こっちに行った時はここっていう感じですかね。あ、そうですね、できればこの閉足ダクといって足がこの並んでいる状態を作る感じですね。はい、でこう重なるというよりかは、はい、この気をつけの状態でずれてる、はい、でいうような感じです。あ、はい、じゃあここがスタートだったらこっちのゴールはここの方がいい。そうです、そうです。わかりました。はい、じゃあここですね、はい、足がこの5本指がですね、はい、完全にこの5本指で立ってると最高です。じゃん、これがちょっと寝てるので、あ、なるほど、これがあの 5本指全部で立ってる状態です。あ、
しっかりつながってる形で書けると最高です、はい、ほとんどもうできてます。初めての人ではないです。うん、あ、ちょっとあれだな、相当いい。あとパセッパセッと止める感じですね。じゃあここの練習だけしてみますか、はいはい、この足をですね片足浮かせてこの位置から、まあ、いわゆるあのランジとかあると思うんですけど、はい、ランジのトレーニングとかあると思うんですけど、はい、最後ではエッジ出しと言いましてこの形をすごく大事にしております。伝統派空手の中段突みたいな感じですかね、イメージとしては。そうですそうです、ここをバチッと立てる形ですね。私なんか本当体格が小さくて体力はあの体重制限がないので、はい、あの体力はそんなに KO とか狙うわけではないんですけども、はい、やっぱりこう打ち合いになった時に後ろ足が効いてないとこう簡単にこう吹っ飛ばされたりしちゃうので、はい、とにかく後ろ足をガチンと一発で引き切るのがポイントになります。はい、あ、そうですそうです、素晴らしいです。これちょっと結構寒いです。うん、あ、でもすごいです。いや、すごいです、すごいです、すごいです。で、あの話のゴール先に言うとですね、はい、先端でしっかりと後ろ足が回ってくるとですね、そのまま向こうに後ろ足の足に向けると同じような形になってくるので、そうなんです。後ろ足の向きっていうのはそのまま向こうに技の向きと直結するので、その訓練として非常にいいものになります。相当うまいです。で、あの向こうにですね広がりがあるとこう持ってかれて、ああ、そうですね、そのこの足に持ってかれて向こうに、パワーがいってしまう、袋の向かって向こうに向かいながらこうなると足が引っかかってくるので、なるべくこう足が広がらないようにやってみてください。じゃあ私またここにいるので、はい、あと後ろ足のエッジ立ちを意識してみてください。 OK です OK です。すごいです。そうですね、こうこっち立ってもらうと意識しやすいです。はい、あの多分こういう練習に慣れてるんでしょうね。あ、そうですね、実は近い動きはあるんですよ。あの、そうですか。基本あ僕らが白帯の時にやらされる審査の稽古で、はい、この立ち方は違うんですけど、こういう立ち方で後ろ回りがあって、うん、これの時は回さないんですよ。なるほど。これの時はもう一直線でここに足を置きに行って、ここからこうやって回ってパンチ打つっていうのがあって近いんですけど、ただこの形に着地するっていうのは初めてだったんで、なんでもすごいよね。すごいよね。初めてでこれやられちゃうと多分態度を始めた人たちはえーって思いますよね。悔しくてしょうがない。そういうもんなんですか。いきなりこんな風にできないです。そうなんですか。やっぱりあの立ち方が乱れないのと手足が体からこう離れないんです。私これ私の言い方で態度の言い方ではないんですけど、四肢を体幹化するって言い方を私は好んでおりまして、はいはい、手足がこう離れていってしまうんではなくて、こうまっすぐしっかり体についている状態ですね。これをこう大事にしてるんですけども、先生はそれがすぐできちゃう。なんか獅子を体感化するって確かにいい言葉ですね。あの腑に落ちる場面が結構ある気がします。で究極あの手からこう離れて、はい、例えばそれこそ体操拳とかでも、はい、離れてても獅子が体感化しているというのは、うん、いわゆる繋がっている感じだと思うんですけど、はいはいはい、すごいわかりますそれ。でもすぐできちゃった、はい、今のは戦隊直上突きと戦隊直上突き、はい、あの空手のあれですよね、逆突きに近いといえば近いですけど、でも足は全く違うんですよね。そのでスポーツ科学でいうと今こうランジっていうトレーニングはほとんどのスポーツがあのアスリートはすると思うんですけども、この武道の部分でも同じですし、いわゆる体に対してどの形が一番合理的ですかっていうのを、宿峰先生という態度の先生はもうほとんどこう先取りでというか、その形をこう作りなさいっていうのをやっておられまして、面白いですね。なのでもちろんその回って1回転してパンチを打つっていうのをこうめちゃくちゃ大事にしてるというよりかは、私のこれは解釈なんですけども、結局こう振り返るっていう動作で1回出すんだったら必ずしなきゃいけないんですけど、振り返るときに足が居ついてしまっているときにうまくいかなくなりますよね。
でこれバスケットとかでよく足切っちゃうんですよね。リバウンドして股関節が回ってこないで、この足がうまく動かなくて先に内反が入ってしまうんですよね。これで足が突っ張った状態で振りみたいにして前十字切れちゃう。リバウンドしました、打ち切れた。そうなんですよね。なのでそういう部分でも武道の動きでこの足がこのような風に足がねじれずに動ける、うん、もしくはちゃんと股関節が回って、はい、っていうのができるようになると、いろんなスポーツやってる人にとってもいいんじゃないかなと。なるほど。そこはさすがに整体であれですね、選手たちをいろんなところを見てるのがありますけど、やっぱり選手の怪我が一番悲しいですよね。なんか頑張ったのに怪我したっていうのはやっぱりもう見てて苦しいので、はい、今のが戦技です。で戦技はそのままこう膝蹴りに行ったり遠筋に行ったりとか、はい、いろんな技があるんですけども、はい、今のが基本形です。はい、はい、で次はどんどん行っちゃいます。はい、今旋回の動きだったんですけど、運技はこうジャンプ系で、はい、膝を上げていってそのまま蹴ったらもうジャンプ、はい、はい、なるんですけども、ではですね、はい、せっかくなので、はい、多分千運までは空手にもたくさんあると思うので、はい、すぐできると思うんですけども、じゃあ中段構えからですね、はい、左膝をしっかりこう高く上げてきていただいて、肘と膝がくっつくぐらい高くっていうのが回路でいい。あ、そうですね、もうめちゃめちゃ上がりますね。そのままこう蹴る。あ、ランゲリ。そうですね、まさにランゲリですか。はい、ちなみに、この中段構えですかね、はい、これの時の重心と足の裏にかかってる感覚ってどんな感じですか。素晴らしいですね。七弦三下といいまして、はい、本来はまたちょっと別の解釈もあるそうなんですけども、はいはい、一応7よりも減らす、3よりも加えるぐらいの感じで七弦三下で構えるということで、この7よりはちょっと前、7よりはちょっと前ぐらいで、はい、実際は7、3のところから減らして加えるから七弦三下っていうようなお言葉もなんか宿命先生の手記になんか残ってらっしゃるそうなんですけども、はい、今一般的には七弦三下で7よりもちょっと減らすぐらいで構えろと言われております。はい、ここから二段蹴りで、はい、まあ、膝を高くですね。そうですね、膝高くします。この手って蹴る時ってありますか。ありがとうございます。この形ですね、そのままこう上げていただいて、ここで蹴って、はい、ここに戻す。はい、あー、もうめちゃくちゃいいですね。でこの時にですね、はい、体の揺すりがないようにするのが体操ではポイントになっておりまして、はいはい、こういう動きがないようにそのままこのお盆がずっと平行のままでこう動いたり動いたりせずにそのままこう出てくる感じです。はい、はい、そうすると、うん、まあ、ここからの動きっていうのはいろんな動作が作れると思いますので、はい、そのあたりは逆に手足の話なので、はい、体操の場合はまず体軸をジャンプしてもこうなんか、はい、こけせずうますぎて全然上がれないんですけど、結構できない人ってこうなっちゃったりとか、はい、こうなっちゃったりとか、はい、すごいこう首が出る、肩が上がる、肘が暴れるとかあるんですけど、それが全然大丈夫な方なので特に問題ないです。でその後の体の上下に股関節、はい、肩関節の動きができているので、その後の手足というのは競技ごとでいいと思うんですよね。はい、はい、ただ自分らとかって結構高く蹴ろうとするときとか、うん、まあ、膝を上げるんですけど、はい、この時さらに高く蹴ろうとしてこっちって結構こう上げるんですよ、うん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 、これをしないってことですよね。体操、そうですね。基本的にはまずはこれを動きの先取りをしないっていう言い方を私はしてるんですけど、はいはい、先に動かしちゃうと力みになってしまうので、なるべくその力みの先取りをしないで、このなんか車が正面衝突するような感じですかね、うん、この塊はこの塊としてぶつけるような感じでやっております。そっちはもう基本はこのまま飛んでこのまま着地できるように、そうです、そうです、しっかり練習を。あ、そうです、そうです、まさに今の感じですか。はい、あれ、サイドはなんかすごいこういろいろ動かしてそうなイメージなんですけど、どっちかっていうと動かすのは動かすなんで、暴れるのは暴れるなんで、はいはい、
でこの球体を持った時に球体って形が変わってないように見えると思うんですけど、あの感じをやりたいんですよね。はい、真ん中に点があって、うんうんうん、染めは全然動いてない状態で周りがくるくる回転してて、その玉のこういうブレが作られないようにしていきたいんですね。はい、でもちろんあのいろいろ、はい、あの応用はあるんですけど、うん、あのいわゆる線や辺をばらけて体の操作を学ぶときは動かさない、うん、純粋に上だけ、はい、純粋に回転だけっていう感じになります。ありがとうございます。いやでもあのうまい、うまいやうまいですね。最初からバッチリです。ありがとうございます。はい、あと蹴りがすごい、蹴りもすごい。で今のこの態度 の, その運気ではしっかり膝を持ってこいっていう感じでやっております。縦に持っていくっていうのももちろんあるんですけども、よく三節いただいて肘膝をしっかり持ってこいっていうのはよく言われております。はい、でその団中、あの態度でこの団中に集めるっていう言葉もまたあるんですけど、はいはい、肘膝を団中に集めて持ってくるんですね。でその動きを次はですね、前方向、上方向ではなくて、はい、下方向に持っていくことで、あ、態度来たみたいな感じで、あ、やっと態度になったみたいな、ね、そうなんです。上に持ってくるような動きを次は、ここに向かって肘膝を全部持ってきてやるって形になりますね。へえ。そうなんです。なのでこれが同じ方向に向いて、そうすると一気に向けるので。やばくて、でもすごいすごいすごい。さらにリーチを伸ばしたいとなると片手で。低いからこそ有利の点があるんじゃないかなというのが。はい、あったのでちょっとそこを聞きたいなっていうのと、もう一点待ててるのにずっと動き切っちゃうんで、なんかこうスタミナを維持して消耗しないようにするコツがあるんじゃないかなっていうのはちょっとガード下げませんって、あ、そういうイメージですか。ああ、これすごいな、何回やられてもやっぱりすごいな。そうですかね。